皆さん、こんばんは。今日はクルンテープアピワット駅に来ています。このね、ウボンラチャタニ行きに24系が連結されているっていう風なことなので、来てみました。ただアピワットではね、撮影難しいんで、隣の駅にでも行って、撮影レッドラインのねホームから撮影しようかと思います。ウボンラチャタニ行きに入るの珍しいですね。ちょっと楽しみでございます。なんか模型の場所が移動しましたね。アピワット駅の乗り場付近に来ましたけれども、結構こういった旅行用の物系結構売られてますね。キオスクはね、こんな風に本当にここ改札のすぐ横なんですができておりますね。ここが北東北方面の改札口になります。だいぶ分かりやすくなって、椅子とかの待合室も増えて良くなりましたね。ここの改札が順番に並んでいくような感じになります。こういった大きい看板も増えました。この後この139のね、ウボンラチャタニ行きが24系があるというふうなことなので、こちらの方見に行きます。アピワット駅ですけれども、ここレッドラインの駅のすぐ横の方、ただ本来の改札からだいぶレッドライン寄りの方なんですが、ここにもあれですね、改札できてますね。こっちの改札だったら乗り換えの人は便利じゃないでしょうか。The train to Rangsit Station is arriving at platform 1. Please stand clear of the platform edge.12番出口出てきたんですけれども、12番出口出たところがフアラッポーに行くシャトルバス乗り場の横になります。結構ね、どこにでも書いてあったんで、これフアランポーンシャトルバスっていう風に書いてあるからすぐ分かると思うんですが、分からないもんなんかな、どうなんでしょう。
確かにまあ英語で書いてないからその辺ちょっと分かりにくいかもしれないけど、この辺はちょっとありますな。タイ語で全部書いてあってね、朝の5時から21時までは無料シャトルで走っております。5時から9時は15分に1本、9時から11時が30分に1本、11時から4時が60分に1本というふうな感じですね。こちらがアピワット初クアランポン行きのシャトルバスです。บริษัทที่มีความประสงค์บางซื่อหลังจากขบวนรถนำสถานะ6ท่านที่นำติดตัวมานำรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับทางสถานที่2เป็นขบวนรถธรรมดา262ไปทางกรุงเทพรถเส้นนี้เราเสร็จบางซื่อแล้วจะส่งบริษัท3เป็นคันนี้ต่อไปครับที่นี่ในบางซื่อครับ